い、というわけで、くーちゃん。くーちゃんがそこにいて、はい、ここでぴょんぴょん、ラブちゃんね。で、向こうに、ロジ君。うん、ラブ楽しそうだね。というわけで、今日はですね、自撮り棒。ちょっとマニアックな。まあ、セルカ棒と思いますけども、こちらのね、これがね、なんかどれも同じように見えて、結構違いがあるので、ちょっとお気に入りが壊れてしまったんでね、その情報を集めたいというのもあり、今日はちょっと、自撮り棒特集ということで、いつも使っているものをね、ご案内しようと思いますね、ラビー。というわけで、こちらのね、もうこれ気に入ってずっと使ってたんだけど、ここがちょっと弱くなってしまって、あと iPhone がね、どんどん立派になってるっていうこともあって、いつも YouTube の動画は iPhone 使ってるんですけど、ちょっとね、撮影してる時にちょずるずるこう下がってくるようになっちゃったので、新しいのを買おうと思ったんですけど、こちらね、もうこれちょっと頭の部分取ってしまって売ってるんだけど、よいしょ、どれも同じように見えて、まあこうね、伸ばして、でここにリモコンがついてるので、よいしょ、このね、リモコンで離れても撮影ができるっていうものなんだけど、まあこう自分の撮りながら、まあ人を撮りながらでもいいですけど、本来こう、これがね、ここについて、ここにスマホをセットして使うんだけど、で、ここが開くので、三脚にもなる。まあ、立てて固定しておけば両手が使えるし、で、さっとね、持てば移動もできるし、ということで便利なんですけど、これがね、ここが、こう、パカパカなんですよね。多分こういう、これが一番よく売れてるやつだと思うんだけど、ここがパカパカなので、撮影してる時にちょっとここのね、カチャカチャした音とか、ここがね、ギュッと持っててもちょっとね、音がカチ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 、これがね、私としてはすごい嫌で、パカパカしてるのも嫌で、でこれはパカパカしないので、なんでかっていうと、ここがマグネットでピタッとね、ここが磁石になっててピタッとくっつくんですよ。で、磁石なので立てるときはさっと立てられるし、で畳むときはもうこれでもう磁石でパタッとくっついてるので、カチャカチャもしないので、すっごく気に入ってたんだけど、これがね、同じものがもう廃盤になってしまってないみたいなんですよね。すごくこれ良かったんだけど、でこの先端部分がこれね、ここがね、折れちゃったのね。でこう固定するんだけど、ここがね、折れてしまったので、でこれをこう分解して、こっちのね、お気に入りのここが壊れちゃったので、こっちのカチャカチャやるやつの先端部分を分解して、こっちに付け替えて使ってます。とはいえね、ここがちょっと緩くなってしまってるので、少しじわじわ下がっちゃうっていうのもあるんだけど、やっぱここがピタッとね、収まるのがすごくいいので、なのでこのね、同じタイプのね、ここがちゃんとピタッと
ってカチャカチャしないっていう自撮り棒を知ってるよっていう人がいたらぜひ教えていただきたいんだよな。これね、多分検索するとよく出てくるのがこのタイプなので、でも今改良されてるのかな、ここがやっぱカチャカチャするのがね、ちょっとここの音も気になるので、カチャカチャするのがね、なのでもし改良されてたらそっちでもいいんだけど、やっぱこここうピタッとならないのかね。でこっちがね、あのズルズル下がってきちゃうっていうのがあるので、新しいのをちょっと買おうと思って新しく買ったのがこれなんだけど、これもちょっと失敗だった。なんでかっていうと、これがね、まあ私はこう撮ってる時にさっと広げてそのまま置きたいんですよね。そうすると、まあ、ラビちゃんとかも撮影できるので、やっぱ高さがこう低い、ラビと目線が同じぐらいの、この低めの高さがすごく良かったんですけど、で、さっと手にも持てるし、さっと立てることもできるっていうので、これがすごい良かったんだけど、この新しく買ったやつは、なんと、ここはね、ここが、まあ、ちょっと広げるのも苦戦するし、で、これが、こういうことなのね。なので、足を出すと高さが出ちゃうんですよ。こうね。これが一番低いんだけど、で、縮めるとこうで広げるとこの足の分がこの高さが結構高いので、ラビの目線に合わないんだよね。で撮影しながらさっと閉じようとかって思った時に結構ここにね、ちょっとあとここもそうなんだけど、なんか肉を挟まるんだよね。いたってなる。で、ちょっと開くのも、ちょっとね、スムーズにいかない。ここ閉じるときに、ちょっと肉を挟んでしまったりとかするので、まあ、とにかくこう高すぎちゃうので、これがね、新しく買ったんだけど、まあ、高さを出して固定するっていう時にはこの足がしっかりしてるので、まあ野外とかでね固定して使うっていう時にはいいかもしれないんだけど、なんかさっとこうさっとする時にここちょっと手を挟む、ここがねスーッとこうなるので、ここ気をつけないと肉挟んじゃったりするので気をつけた方がいいかな。なのでこれせっかく買ったんだけど、まあね、ちょっと選挙の時に野外で固定して使う時には安定感があってよかったけど、ちょっとねラビちゃんたちの室内での撮影には不向きでしたね。なので結論から言うと、これがいかにこのカチャカチャしない足がマグネットでこのピタッとつくのがいかに素晴らしかったかっていうね。これね、ぜひ同じものがなんかどっかにもう販売はされてないみたいなので検索しても出てこないんですけど、もしなんか家で眠ってる使ってないのがあるよとか、あとどっかでね売れ残ってるのを発見したとかっていう情報があったらね、この足が磁石でくっつくっていうもの情報をお待ちしております。あとついでなんでこちらも紹介しちゃおうかな。でね、今固定してる
やつは隊長がね、ご支援してくれたすごいいいやつ、すごくいいカメラ撮影用の三脚になってます。ただ黒いのでクーちゃんたちが怖がるのでタイツを着せてるんだよね。ちょっとこんな感じでこれがね黒かったの。したらもう全然もう怖がってギャーギャー騒ぐのでタイツをちょっと派手なガラガラのタイツだけどタイツを着せてます。でここに固定してよいしょ。というわけでこのね固定して撮影するときには便利なんですけどこれも高さがね結構高いのでちょっと角度をこう下に向けて使う感じで使ってます。よし。でこれねなんかこう箱状になってるけどこれも自撮り棒っていうかここがよいしょこんな感じで LED のライトがついてるのね。こんな感じで、で、ね、結構ね明るい充電式なのでコードとかも必要ないので、でここにねスマホが固定できるので明るい感じで撮影できるっていうものになります。これね充電でコード必要ないので普通のライトとしても結構明るいんでね。でこれで使うこともできるし、これでもつくの。ほらね。でまあここにスマホつけて撮影の時に使ってもいいし普通のライトとしても使えるので結構便利かな。停電とかしちゃった時でも充電式なので非常用のライトとしても使えるので結構ねこれまあ畳んじゃうとすごいシンプルにね。でここからこの底、これもねそこにリモコンがついてるので離れたところからでシャッターを切ることもできます。でここから足も出てくるのでこれね足よいしょ。足を出すとよりしっかり固定することもできるね。なのでまあ足室内とかだったらこの足を出さなくてもこのままでも全然このままでもね全然安定はしてるので、としたね夜作業するときとかのライトとしても使えるので、で畳んじゃうともう本当箱状の感じでねラビピョンピョン。というわけで、本日はちょっとねマニアックな自撮り棒でもなんかどれも同じように見えるけどこのちょっとの違いがねパカパカするのとパカパカしないっていうね、この磁石でピタッとするやつ知ってるよあるよ家に眠ってるよっていう人がいたら
とどっかでね、あの売ってたよっていう情報がありましたらお寄せいただければなっていうふうに思います。